こんにちは、皆さん。スプレアートでのべろちゃんです。このチャンネルへようこそ。今日の話はね、メキシコ文化の話です。メキシコ人の女性は15歳になると普通の誕生日じゃなくてめちゃくちゃでかいパーティーが行います。女の子だけ、男の子はもう15歳、16歳になっても全然何もない。普通の誕生日パーティーしかないけど、まあ、あの女の子は本当に本当にでかいパーティーが行う。あと、ダンスね、踊ったりとかね。もう本当に立派なパーティー。結婚式より多分すごい、すごいいいと思います。そんな感じでした。めちゃめちゃ楽しかったね。私の15歳の誕生日パーティーだった。日本でね、なんか、まあそれはね、メキシコの文化の一つ。これはめっちゃ大事なんですよ。日本には文化とかある？もし何かがあれば、コメントにね、ぜひ書いてください。もしこの動画いいなと思ったら、チャンネル登録と高評価お願いします。ということで、それは全部で、ありがとうございます。皆さん、また今度ね、アディオス。